おじでーす。さあ、今回はね、こちらのニュースになります。びっくりしたね、この3連発ね、1個のニュースで、京都府警の不祥事3連発ね、現金窃盗、京都府警、そして女性の盗撮、京都府警、そして覆面パトカーで165キロ、京都府警、ね、疑っちゃうよね、クシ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 つって、ね、はい、まずね、1個目、京都府警の警察官が捜査のために訪れた住宅で現金およそ10万円などを盗んだ疑いで逮捕されました。また別の警察官が盗撮で書類送検されていたことが発覚するなど不祥事が相次ぎました。京都府警は本部の捜査二課の警部補林健二容疑者57を窃盗の疑いで逮捕したと発表しました。林容疑者は4年前京都市内で遺体が見つかり検視のために訪れた住宅で亡くなった人が所有していた現金およそ10万円と腕時計を盗んだ疑いが持たれています。今年8月末に林容疑者が上司に犯行を打ち明け発覚したということです。これはとんでもないことだね、本当。検視でね、行ったそこのうちで泥棒する、泥棒癖があるってことだよね。だこれ一件だけじゃないんだろうね、きっとね。もう京都府警を見たら泥棒止め、ね、また京都府下鴨警察署の30代の男性巡査部長が複数の女性の性的な姿を盗撮したとして書類送検されていたことが分かりました。巡査部長は宿泊施設内でマッチングアプリなどで知り合った複数の女性の性的な姿をスマートフォンなどで撮影した疑いが持たれています。性的欲求を満たすためだったと巡査部長は容疑を認めていて依願退職したということです。じゃあ退職金もらえるんだね。さらに京都府警交通機動隊の男性巡査長が7月神岡市内を覆面パトカーで走行中に法定速度を85キロ上回る時速165キロで走行した疑いで書類送検されました。これ殺人未遂じゃないの、これって。当時は交通違反者を検挙した帰りでスピードを出していた理由について、パトカーがどれぐらい速度が出るか性能を確かめたかったと説明していました。京都府警は巡査長を3ヶ月の減給10分の1と懲戒処分としました、ね、給料巡査長、ね、まあ、給料50万円としたら5万円を3ヶ月15万、ね、30万だったらさまさまさまで9万ね、減給。でもこれ交通機動隊で取り締まりをした帰り、自分が85グローバーでぶっ飛ばしてすごいね。一番やっちゃいけない人だよね。しかもあれでしょ、緊急走行ではなかったんでしょ、これね。はい、まあ映像の方はねこんな感じだね。まずは窃盗の京都府警本部、ね、警察本部だからね、警察本部の捜査二課の警部補、ね、泥棒、遺体が見つかってね、検視のために恐れたところで10万円泥棒で、こっちはね、盗撮で性的欲求を満たすためだった、伊賀大志君ね。でパトカーで走行中165キロね、とんでもないことだね、こういうことが起こりっていうのは、ね、なんでこれが一般の我々だったらね、買った車がどれぐらい速度が出るか性能を確かめたかったっつってね、
165キロで走ってたらどうなる、どういうことになる、ね、やっぱね、職権乱用なんだね、本当ね、うん、怖い。でもこういうニュースをねバーンってちゃんと出すっていうのはいいことだね。まあ、見て見ぬふりしないで、ね、ちゃんとこうしてニュースで3つポンポン。でもどういう意図かね、3つ貯めて、そのあれもこれもこれもあったんだって食べて貯めて出した方が、京都府警のお障子1個のニュースで済ましちゃうっていう、そういう取り方にも受けるよね。一個一個単品で一個やって、ちょっと経って一個やって、一個やって、ちょっと経って一個やってってやると、またかまたかってなるから、だから全部まとめてやっちゃうっていうね。そういうことでしょ、結局ね。まあ、京都府警はね、ただでさえ不祥事のオンパレードなんだけど、ね。まあ、あれからもう1年半経ったんだね。本当1年半はまだ経ってないのか、ね、うん、安倍さんが死んじゃって、ね、7月だよね。だからもうあともう2ヶ月もすれば、ね、1年半だけども、ね、早いもんだね、あっという間に、ね、そんなわけで、まあ、京都府警は、まあ、何があったってだ変わらないでしょ。警察組織っていうのは変わんないでしょ。変態な警察官、ね、卑猥な警察官、泥棒癖のある警察官、ね、交通ルールを守らない警察官、そんなのばっかり、ね、我々国民がね、何かあればあらこうだ、ね、でおじいも、もしね、こうやってカード盗まれて、ね、使われちゃった場合どうしたらいいんですかって、こういう場合どうしたらいいんですかって質問しただけで怒られちゃうし、ね、ひどいでしょ、本当。名罰の方、動画見たでしょ、ね、静岡県警本部はああいう場所です、ね、なんて、聞かれたことをさ、警察ってそうだよね、オープンにした動画、ね、オープンにしたやつは、あれだよね、兵庫県警にかけたやつだよね。で、あれ見て、なかなかその前日に静岡県警で、トラブルがあったので、ね、それはメンバーズの方限定で公開してるけど、で、あれがあったから学習能力をつけて、ああいう風にしていって、見てる視聴者から、最初は何のことが分からなかったけどって、だそれを伝えちゃうと、あなたのことですか、どうですかとかね、そこから入っちゃうんで、だからちゃんと最初から、いや、事件ではなくて、事件事故ではなくて、私事ではなくて、ね、こういったことが多いので、こうした場合どうしたらいいんですかってね、そこから遠回しに入っていくしかないんだよ。で、聞きたい質問があるんだけども、途中から話を追って、質問してくるのは警察の方なんだよ。どんどん遠ざけようとしてるんだよ、ね、最終的にこういう場合はこうですね、ああですねってはいはいって取ってからね、警察やること同じように、じゃあその流れでそう言いますけど、じゃあそれができないって言って届け出もさせないとかね、受け取らないって、それはあってはならないことですっていうのは、じゃあそれが警察官がね、実際にあったお話だとしたらどうしますか、それはあってはならない。じゃあそれがお宅の人だったらどうしますかってね、本当ね、最初からお宅の人でこんなことがっていうとね、門前払い食らうので、ね、こういった場合はっていうね、まあ、どうせ動画最後までちゃんとまともに見れてる人もいないし、ね意味を理解できない日本人が今増えてるからね、読解力がない人が結構いるんだよね、理解力がない、ね、そんなわけでね、まあ、こういった問題も、ね、そんな世代の警察官たちが、ね、うん、自分の仕事が何なのか善悪もつかないで、ね、
私欲のためにいろんなことをする、ね、なんだっけ、動画にしたかしたかったか、なんだっけ、動画にしなかったよね。警察官がなんだっけ、巡回中だかなんだか、車で通ったら女の子のなんか下着が見えて、でどうしても確認したくて、ね、車を止めて女の子のところまで行って、押し倒してひっくり返してね、足広げてみたっていう、そんな警察官信じられないでしょ。怖いと思わない？ただの変態犯罪者じゃん。見たでしょそのニュース。ね、パトロール中だっか巡回中だっかに女の子の下着が見えたからね、車を止めてひっくり返して、ね、10代の子で膝とか怪我させたっつってね、パンツ見せろっつってね、どうしても見たい、どうなってんだっつって、ね、ただの変態じゃん。警察官でも何でもねえよそんなの、ね、怖い世の中になりました本当ね。警察官の犯罪のほとんどはね、京都に集中しています。怖いもんだね。はい、まあこれだけはね、動画に残しておきたいと思いました。びっくりした、さっきニュース見て、って感じで、ね、ちょうどね、警察官の不祥事いくつか表に出てくる分だけね、こうちょろっとだけ昨日撮ってみんな飽きちゃったっていうからね、あれ集めたらすごい数になるよ本当、ね、はい、そんなわけであります。日本の治安を守れるのかどうかわからないけど、警察官と犯罪者、紙一重ではなくて、犯罪者が警察官をやってるからね。ね、犯罪者が、ね、警察官の、ね、要は、職権を持って動いてるって怖いと思わない？本当。あれでしょ、マッチングアプリであった女の子ちやって金払わねえとかね、俺は警察官だってね、これは売春に当たるんだ、しましょうかけして金払わないでね、そんな言葉ってあったでしょ、ね、職権乱用だよね、本当ね。警察官、どこだもんないね、本当。おじいのクラスメイトも警察官、父親が警察官だからね、まあ、当然その息子も警察官になったんだけど、小学校4年生でも終わると一緒にタバコを吸ってるわね、酒飲むわで万引きの常習犯ね、まあもともとそいつがメインの悪じゃなくて、一緒にいる仲間が悪いやつで、で、それといつも仲良くくっついてて、一緒にやっちゃうっていうパターンだね、結局ね。ほんとね、でも父親が警察官だから、いろんなこともみ消されちゃうんだけど、ね。でも、びっくりしたね、ほんと、警察官になって、ね。どうして警察官になるってその道しかないんだけど、どれぐらいまでかな、中学、どれくらいまでかな、ずっと悪いことばっかりやってて、ね、仲良かったから、ね、まあ、仲良かったかどうか分かんないけど、喧嘩も一緒ですし、鍵打ち言ったらこの野郎ってね、よく喧嘩してたけど、まあ、でもよく一緒に遊んだけど、ね、突然、もう何年生ぐらいかな、中学3年ぐらいかな、2、3年ぐらいからかな、途中ぐらいから、勉強するようになって、ね、どうしちゃったんだお前って、まあ、なんか真剣に勉強するようになって、なんかガラッと変わって、すごい悪いやつがね、いろいろ言われたんだろうね、進路でね、これで警察官になってたね、本当ね、うん、でうちの前でね、だっけ、その当時の別の連れがね、ちょっとバイクね、駐車場から見てして、ブーンって回ったらね、捕まっちゃった、その同級生に、うん、お偉いさん乗っけてるから、見過ごせなかったってね、悪いっつって、なんか謝り来てたけども、気まそうな感じで、
ふざけんなよって、あの帽子頭のお前何やってんだよってピッてこう帽子取ったら、あのご近所さんが見てて、ね、警察官あの頭引っ叩いてたっつったらなんか噂になっちゃって、ね、ろくでもねえほんと。まあもともとその時に捕まっちゃったのがあれなんだよね。あのまたあの悪い仲間がいてね、で一緒と一緒にいたもんで、あれなんだよね、あのそうなんだよ、免停中で、であと数日切れる時になんだかあのなんだか来てほしいっつって、あの2台で行って、そいつが踏切一時停止でなんか私服の警官に捕まってて、自分先行っちゃったんだけど、あんま来ないから、何があったのっつって、どうしたのって、知らないおじさんになんか絡まれてんのっつって言ったら、君は何だねって言われて、で君は何だねって言われて、免許って言われて、そのまま任意しゃべよかったんだけど、ね、うん、捕まっちゃって、ね、本当ね、運がない、本当悪い仲間がいるとどこのことがないね、本当ね。まあそんなわけだよね。まあそんな悪いやつでも警察官にはなれる。ね。あのいろんな現場行って楽しいって言ってたけどね。最初はやっぱあの警らでいろんなとこ行ってね、いろんな処理を覚えて、あのいろいろ移動みたいだけどね。最初は交通から入るんだね。いろいろね。はい、そんなわけでね。まあいっぱい。あの別のお話でよく出てきた、ね、あのイサマスっていうのね、あの当時は警部補だったけど、あの捏造警察、捏造野郎、静岡県警一応署のね、あの有名な捏造、その息子が悪いやつで、ね、で俺の親父は警察官だっつって、であの悪いことばっかする、で下級生あのいじめたりとかね、なんか威張りながら、であのゲームセンターの店長すらねペコペコさせると、警察言うぞ親父言うぞみたいな感じでそんな悪いやつ、多分そいつも警官になってると思うけどね、悪いやつかよ、もう一生忘れない、多分その息子も警察官になってるからね、もう親父はもうとっくにもうね、あの退職して辞めてると思うけど、ひさますって言うんだけど、悪いのがいたよ静岡中央署にね。昔はね、本当、昔の静岡県警って、まあ今もひどいけど、昔は本当に有名だったからね、悪いことばっかりするのにいて、特に南署なんて、あの、ね、ヤクザみたいな警察官ばっかりで有名だったし、ろくなことしないっていうね。まあそんなわけで、警察官ってね、本当、全国、どこ見ても、あの、札付きの悪いのとか、ろくでもない変なのばっかが、みんな警察官になってて、まともな警察官ってまず少ないね。で、あとキャリア組なんてろくなのがいないしね、あの現場をちゃんとやらないあのアホばっかだしね、そんなばっかりよ。本当ね、日本は良くならないと思うよ。何にしてもね、国会議員だっておかしさのばっかだし、でもそれを選んでるのは日本国民だしね。日本はおかしなことになるよ。で中国が何また新しい地図を作って、あれなんです、尖閣諸島も中国のまで新しい地図作ったりしてるんでしょ。でなんかロープ引っ張ってたところでなんかね出てくるよね、広告のやつよね、ふーって見てたんだけど、ね、だぼんやりしてる間に中国は日本を占領に来るよ。本当日本は平和だよ、ね。まあ、でも中国って長期計画でね、まあ、今露骨な、戦争をバーって仕掛けるわけじゃなくて、こういざこざでどさくさに紛れてこういろいろ主張する、いろんなものを事実関係を捏造して、時間をかけて長期計画で占領するからね。ね、そうだったのかでも言ってたよね、今すぐにどうのこうなって長期計画 で当時のこととか尖閣諸島日本だとかそういうのをもう知らない世代にどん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 ね、うちだからこうなったああだったんだとかね、
そうやってやってくる長期計画だからね、本当100年とか200年とかね、おじいが死んじゃった後にね、日本はほとんどなくなっちゃうんだからね、きっとね。はい、まあいいでしょう、終わりましょう、ね、終わります。皆さんどう思いますか。本当ね、日本全国 変態犯罪者だらけの警察組織ね、ま、あのどんなに誰が誠に遺憾であるとか再発防止に努めるにしたって、あのパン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 次から次と出てくる、ね、何も変わらない。だら お決まり文句を誰かが責任持ったものが言えばそれで終わり、ちゃんちゃん、ね、あの本当の正義の警察官はいない。日本ほどこんなに警察官の不祥事が多い国ってないだろうね。あの世界で一番悪いんだろうね、きっと日本の警察が、ね、そう思うよ。はい、終わります。じゃあね、バイバイ。